ティグラナドジョンです。今回はね、JWC からやっていきたいと思います。終わったと聞いたんだけどね、これプレイオフのね、対戦だったようですね。自分の方もね、星6取ることができて、まあ僕の対戦もね、ちょくちょく見たいとは言われるんですけど、まあこの月1ぐらいの JWC と、あとはクランリーグぐらいかな。ぐらいでしか、自分のアタック、まあ本当にね、クラクラ自体を僕そこでしかやってないので、貴重な回にはなるんですが、やっていこうかなと思ってて、今回はね、まあ、クイヒ2回やったんですけど、世界大会のね、最終予選の方で結構僕がね、やりたいって言ってた戦術が一つあって、それがね、見習いフォーデンをつけたクイヒをやりたいとちょっと思ってたんですよ。今回ね、それで前回も取れてるので、まあその辺がね、ちょっと額も同じような取り方をしてたっていうところで、あ、額、いつかな。具体的に言うとディガホグなんですけど、ディガホグの前回がね、2本か3本ぐらいあったんで、まあその辺見つつ、まあいいリプレイあったら追加で見ていこうかなと思います。早速やっていきましょう。はい、というわけで早速やっていきましょう。12時タンクイヒをやっていきました。結構ね、世界大会でのね、予選で使われてたのは、タウンホール反対からのね、アタックが多かったんですけど、うるせえな、ちょっと落ちたけど。で、スーパーバーバリアンでサイドカットを行っています。スーパーホグを使うことも少しだけ考えたんですが、まあ普通にシンプルディガホグでいいかなっていうところで、まあサイドカットにバーバリアンを使うことで、バルーンのカットよりもスーパーバーバリアンの方が、まあ枠数的にお得だよね、みたいな感じで。で、反対サイド9時の方をバルーンとガーゴイルで切っていきます。まあこの後のキングと東海兵舎の部分とディガホグのパートのね、分け目を作るというようなイメージですかね。ウォールブレッカーつけつつ見習いウォーデン。一応まあ、最初から出してくのも手だし、射程的にも変わらないんでね、スタートから出すのも結構ありだったかなってとこなんですけど、通常のウォーデンとかもそうだけど、マルチ IT とね、ターゲットブレて、ダメージ食らっちゃうのが嫌だという理由だけでね、あとイーグル4のカウントもワンチャン早くなるかなとか、いろいろ考えつつ。さあ、ここインビジブルかけたところ、援軍の方がどっか飛んでいきます。まあ、このタイミングで撃たないと結構、体力的にも厳しいかなと思ったので、まあ、このスケルトンのアーチャーがね、死んでしまったことはしょうがないかなというところ。で、援軍に対してしっかり、まあ援軍の中身がこういう援軍かということで、ポイズン打ちつつって感じですね。まあスーパーガーグルとかだったらまたポイズンの位置とかも変わってくるので、援軍を見てつつ、行きつつ。で、サイドカットした理由が、ここ、クイーンと当たりたくないからですね、キング投下弊社パートをクイーンとぶつけたくなかったっていう理由で、富士外を切ってリガホグとキングクイーンパートを、キング投下弊社パートをはっきり分けました。で、モノリス今見づらかったんですけど、ロイヤルチャンピオンターゲット取ってたので、ここフリーズ打ちつつ。まあ、本来はね、リガホグでターゲット取りたいところだったんだけど、ああ、これロイちゃん入ってるなってところで、トーム中なんですけど、そこだけ注視して見てましたと。あとはリガホグの方に、今ね、見習いボデンとかもスライドしてましたね。まあ、レイジ結構悩んだんですけど、クロックも残ってるし、リガホグに回した方がいいかなっていうところで、まあ、若干遅れたんですけども、初手でもうロイちゃんに置いてあげてよかったですね、今のは。うん。結果的にはかなりの余力を持った状況でね、最終区画も回ってきてくれて、まあ、ニガホグ久しぶりにね、僕はやったんですけど、なんかユニットパワー結構やっぱ強いなぁと思いつつ、クローク回ったし、まあユニットも結構いるし、みたいな感じで、まあ、強いね。あとなんか、ゴーストキングのバーバリアもね、見慣れないからちょっと新鮮だったっすね。ただそのままの流れでね、ガクのニガホグ、やっぱ見習いボデンついてますね。結構僕の形は、まあ、強引じゃないけど、まあ、タウンクイヒできるからそれでいいじゃんと思って。で、タウンクイヒのところもレイジタワーの乗ったね、第一クロスボウとかが2個飛んできて援軍当たるような感じだったので、普通に見習いウォーデン付け足してましたって感じなんだけど、ガクのはタウンホール反対サイドからね、タウンホール取らないタイプのリガホグですね。まあ、世界大会の方でやられてたのは、どっちかっていうとこういうタイプのクイヒでしたね。3時の区画に入れていきたいんだけど、ちょっと流れてしまいそうなので、ここは、うん。いいインビジブルですね。戻していってというところ。で、火力も高いんですが、ここ見習いウォーデンとストライカー使うことで、なんとか乗り切っていきます。まあ、本来なら、超火力高いですよね。素出しのクイーンだと、対地クロスが2本入って、クイーンも入って、投石も入ってというところで、まあ、見習いウォーデンなしだと、まあ、クロークが今のタイミングだと出てしまうかなというところなんですが、そういったところね、見習いウォーデンのおかげで、呪文の方とか、フリーズとか使わなくて済むっていうところですね。まあ、毎回ね、見習いウォーデン型のクイヒーディガホグの時に言ってるんですけど、クイヒーディガホグってヒールに呪文を裂くんですよ。まあ、裂かなくてもまあ、いい場合はあるんだけど、基本的には裂くので、その分クイヒーに使える呪文の数が少なくなるんですよね。そのクイヒーに使えなくなる呪文のサポートのために見習いウォーデンを使ってあげるっていうところ、今のとかまさに普通のクイヒーだとフリーズ使いたいしんですよね。まあ、呪文節約のために見習いウォーデンが非常に働いているというところ。で、ここタウンホール側から行くのがね、最近のトレンドですね。
トレンドというか、世界大会の予選でよくやられてた、やり方ですね。今までって結構ね、クイヒーラバルぐらいしかタウンホールを取るクイヒーの戦術ってなかったんですけど、まぁ、ちょっと前からクイヒーのスーパーホグがタウンホール取るようなやり方が出てきたりとか、突撃艦にね、イエティをぶち込んで無理くり取るやり方とか、まぁ、いろいろ開発されてたんですけど、まぁ、最近になってこうやってディガーホグでタウンホールをぶっ潰すっていうやり方がね、生まれてきましたね。これも結構強い。特にタウンホール区画に、まあ、マルチ IT とかあってもヒールでカバーができるし、まあ、ヒールの呪文が結局強いんですよね。で、リガーホグの、リガーの部分の方が、ポイズンターンの方、あ、ポイズンターンじゃない、タウンポイズンとかもね、軽く避けてくれたりすることもあるしっていうところでね。潜るっていう修正も強いですね。タウンホール通ってるけど、全然ユニット減ってないでしょ。めっちゃ強くない？今回もね、見習いオーデン序盤で使ったので、グヒーで一番、クローク出てしまうのってどの部分だと思いますか？序盤ですよね。序盤のレイジターンの乗った火力の高いところだったり、援軍処理でぶつかるところ、ヒーローとぶつかるところ、そういったところを安定感ある食い火で回すことができる見習いウォーデン採用っていうのが非常に安定感をね、もたらしてくれてるのかな。全戦術に言えることなんですけど、クラクラでこけるのって基本的に序盤がつまずいてプラン通りに行かなかった時にこけやすいんですよ。そうなるとリカバリでね、前回を取らなきゃいけなくなるからね、その序盤の安定感を20枠で安定させるっていうのは非常にいいですね。はい、続けてもガクのクイヒーディガホグ見習いウォーデン型という形です。まあ、今回のはだいぶタウンホールが真ん中にあるようなタイプの配置ですね。さあ、さっきと同じような形なので、まあなんとなく自分の中でこういう配置にこういう戦術が刺さるみたいな、まあ特に今回のクイヒーディガホグみたいなのは考えてたのかもしれないですね。ただこれはね、どっちから言ったかな。まあ、タウンホール側からでもイーグルホー側からでもなんかどっちでも良さそうなぐらい均等な感じは受けるな。まあ、多分タウンから行くんじゃないかなって予想はしてるけど、どっちでも良さそう。クイラバが結構流行った結果、タウンホールを取る戦術っていうのが基本的にはクイラバだった。そうなるとタウンホールの取りづらくするためにこういうマルチ IT を置いてタウンホールにフリーズ欲しい、マルチ IT にもフリーズ欲しいっていうような使い方を、配置がね今進化してて、まあ、今結構デフォでマルチ IT とタウンホール両方フリーズが一度にかからないっていうのがまあ常設化されてますよね。プラスでモノリスとかも結構置かれてて、で天才ラバルのが流行ったことでタウンホールが対地クロスのみっていうのが結構減って、レイジーバルーントームでね簡単に押されちゃうのがまあ、ちょっと弱いというところでね、かなりその辺も管理されているようになっております。さあ、かなり早打ちのポイズンですが、アイスゴーレムは美味しい。さあ、イーグルもこれかなり火力高いですよ。本来やっぱ下からいきますね、これは。うん、まあ、かなり真下のところからスタートしていってキングを処理しつつ進めていくと。さあ、バルーンウィザードもアーチャーターンに向けて刺していきます。いい形。ちょっとロイちゃんがね前のめりに入ってしまったところだったので、ここはフリーズでカバーしつつ、ディギーのいいフリーズですね。でタウンバッカーにしっかりと回せていく。ここからヒールが2枚使えるっていうのがいいですね。ディガーがこうやって見るとほらあんまりタウンホールの影響受けてないんですよね。まあ、ロイちゃんはさすがにこうやって受けてはしまうんですけど、ホグもちょっとずれて当たってるっていうところ、ダブルヒール合わせていきます。ここクイーンの方もクローク持って残ってますよね。ここが見習いウォーデン採用してるメリットかなというところです。ロイヤルチャンピオンはさすがにここ HP 削られてイーグル飛んできたというところで、ブーメラン。さあ、残った区画がもうこれ単体施設しかないので、ディガホグの圧倒的物量で押していく。クイーンの方もクロークで終了ということで、まあ、3本連続でね見習いウォーデンをつけたクイヒーディガホグっていうのを見てもらったんですけど、いかがだったでしょうか？めっちゃ強くないですか？僕はねこれをね世界大会予選の方配信してて、あーちょっとこれ本当に強そう、やってみてーと思ったんで、うん、ガクもそうなのか、強いよね、見てるだけで強いなと思って、実際にやってみたらやっぱ強かったって感じです。さあ、ここからはね、また別の戦術も見ていこうかなと思うんですが、カズマくん、クイヒーのスーパーホグ、クエイク入りというところで、ウッドランチャーに切り替えましたね。まあ、今回は、クイヒーをぶっ破していきます。クイヒーにウッドランチャー使って、これタウンホールまで見ていく流れですね。で、穴開けの補助にクエイク使ってったんだったかな、確か。で、6時の方からキング展開、キングにキングをぶつけつつ、サイドカットをやらせてあげるという形ですね。
たいいタイミングのフォーミングチェック、かなり奥の方まで進みつつ、いいウォールブレーカー、タイミングも完璧なのでボムターンの破裂にウォールブレーカーも巻き込まれません。ここからウッドランチャー追加で入れていきます。強いねこのルート、フィヒ直線的にね入れてったので、この辺時間管理も結構いい感じになりそうです。特進クイヒーってだいぶクイヒー時間余るし、ウッドランチャー型でウッドランチャークイヒーに使うパターンでね、結構時間ね余裕が持てるんですよね。陸防電型も結構そういう感じになりがち。いい感じに道作れましたね。あ、ここから見習いウォーデン出てきてるわ。クイヒーここから見習いウォーデン追加するのはちょっと面白そうだな。ただちょっとこれは、うん、後乗せだったので前衛張ってしまったので溶けちゃいましたね。クイーン枠6時数。クエイクをケアで持ってきてたと思うんですが、ここはまあいい管理というか、余ったけど、まあ、最悪の事態を想定してのクエイク採用っていうところで、この辺もね、抜かりないですね。まあ万が一トルネとか引いてウッドランチャーのダメージが少なくなって壁が開かなかったら大事故になっちゃうので、まあそこを完全に、絶対それが起きないようなクエイク採用っていう形ですね。で、外周部に関しては、手の届かないところ、細かいところ、通常ホグを差し込みつつ、ウッドランチャー、スケルトンの呪文を置いて、裏の方を、ホグとバルーンを差し込んであげて、まあ、あとごまかしてという形ですね。フリーズ、インビジブルも余りつつ、クエイクもね、一応ケアで持ってきたんですけど、余って、ロイヤルチャンピオン能力残しと、非常にいい展開ですね。超強い。まあ今が流行ってる陸の戦術ってやっぱこういう感じでね、物量で押すことができるっていうのは非常に強いですよね。ディガホグもそうだし、こうやってスーパーホグも、スーパーホグ自身がね、死んだ後に2体に分裂するっていうのね、数押しできる要因ですね。まあ一応見てっかって感じなんですけどね、あんまりいい展開じゃなかったなーって感じです。まあ見習い語では使ってないんですが、クイヒーのスーパードラゴンという形です。まあ、リターン型がね、流行ってるんですけど、てか、直前までね、直前というか、まあ、リターン採用も結構考えたんですけど、リターンない方がいいかな、っていう結論に至りました。結論、リターンの代わりにシューターでサイドカットすることを選びました。イエティでターゲットを取って、シューターを刺してあげる。これで6時の方が完全に切れるかな、というところ。やっぱりね、見逃してるんですけど、ストライカーが迫撃砲2体に巻き込まれて溶けたんすよね。別のところにね、こう下の方にアーチャーとか出してる間にね、マジって、これしかもクロークまで出ちゃう。もうこの入りが最悪だったんで、ちょっとね、しかもこのホーミングもそこ当たるんっていう。最悪オブ最悪、最悪。もうめっちゃ嫌だった、これ。このスタート。ちょっと悔しい入りなのでね、個人的にはあんまり綺麗なアタックじゃないなって感じなんですが、赤バックチェックでガーゴイル出しつつ。まあ、6時のカットはかなりいい感じに切れてるんじゃないかなと思います。シューターの方がね、削ってくれてることで、タウンホールは当然隠してあげて、キーラーを守っていって、その隙にスーパードラゴン展開していくと。これも若干固めすぎっちゃ固めすぎかな。で、援軍と重なって、クイーンとも重なるところ、クイーンがこっち側入ってきてくれたんでね、打ち毒トーム、クイヒーの方を、ダメージ入らない形で延命していきます。うん。援軍アイスゴーレムでしたよと。で、外周部キングを流しつつ、フリーズ打って、モノリスイーグル延命。レイジフリーズ打って、スケルトンなんですけど、ちょっとスケルトン遅れたって自覚あり、これちなみに。あー、打つのくれたーと思いつつやってます。スーパードラゴン1体はやられてしまったんですが、後から来たスーパードラゴンがモノリスの方をターゲット取ってくれてますね。さあ、ロイヤルチャンピオン皆さんどこから出しますかっていう話ですよ。結論僕はね、これ9時から展開後でしていきます。キングにね、付け足していくのも、まあ、ありっちゃありなんですけど、最終的に、富士側の回収もしなきゃいけないので、まあ、残り確か20秒ないぐらい余ったんだよね、前回のタイム的に。キングの方で3時の方はカットできるし、対地クロスと、この投石のターゲットをしばらくクイーンで拾うことができるなって感じだったので、その間に、ロイヤルチャンピオン近くまで来てほしいっていう意味合いですね。ここでロイヤルチャンピオンブーメラン。まあ、形としては結構崩れてしまって、あんまり、個人的にはそんなに綺麗な全開ではなかったかなっていうところなんですが、最終的にロイヤルチャンピオンを刺したりとか、元々のプランが多分これ、刺さってはいたんだろうね。ちょうどね、クロークを落とさせてしまったりとか、あんまりいい入りじゃなかったんだけど。
まあ、ゴブリンとかも持ってきてね、9時から回収入れてあげて、時間間に合わせての全開でした。まあ、トリフィバいっか。じゃ最後のアタック見ていきたいと思います。クイヒーホグですね。ゆうやさん。まあ、事前に今ちょっとパラーっと見たんですけど、6時クイヒーからタウンホールまで見つつ、3時にシューター置いてのアタックでした。クイヒーのホグって結構、まあ当たり前なんだけど、ロイヤルチャンピオンをね、ホグにと合わせて使っていくことが多いんですが、単独のロイヤルチャンピオンを採用してたのがちょっとね、面白いなと思ったところでしたね。ただバルーンカットを入れていきつつ、6時の方にクイーンを誘導していきます。サイドカットやってますね。さあ、いいホーミングチェックからキングを投石区画に入れていく。ああ、これ、キングで、対地クロスまでワンチャン折れたら嬉しいなのキングだったのかな。援軍出てくるからちょっと確定で折れるかどうか、だいぶ怪しいキングですけどね。ロイちゃん投石までは折れるとして、プラスアルファで対地クロス折れたらいいなって感じだけど、まあ基本、折れないプランで考えてるとは思います。折れないことの方が多いと思いますね。援軍の中身はもう当然よるんですけど、基本的には折れないだろうな。そうなった時に、まあ、シューターがこのままだってどう考えても3時に捕まっちゃうでしょ。なんだけど、この3時の方をシューターの方でサイドカットすることで、ロイヤルチャンピオンがね、4時の大砲ウィズと対地クロスって綺麗に一直線進むことができるので、そういう作用したのかなと思います。まあ、タンクイヒーまではね、きっちり入れてあげて、まあ、ウィザードと使ってね、金庫の方を削るような、試みをして、多分内側に寄せたいクイーンだったんだけど、ちょっとここは失敗。ロイヤルチャンピオン使いつつ、まあ、イーグル砲とかもこっち飛んできちゃうんだけど、スーパーホグ展開していきます。これ面白いよね、ロイちゃん単独。から、初手トーム入れてあげて。まあ、いいリックスケね、置かれてたんで、ちょっとロイヤルチャンピオンの方が、被弾はかなり入ってしまったんですが、そろそろ合流していくような形ですかね。モノス入ったの見て、即座にフリーズ、いいタイミングです。さあ、レイジまで置いてあげて、ストライカー混ぜてというところ。いぞ走れ。ナイス。さあ、中心。クイーンの方も届きまして、まあ一応クロックは持ってるというところ。これは、フリーズの方ね、投石に裂いたので、クイーンの方でクロック打って回避。まあ、トルネうざいですね。で、シューターの中身はスーパーガーゴイル。裏の方を通常ホグライダーさせていくことで全開と。まあ、ロイヤルチャンピオンの単独出しっていうのがね、ちょっと幅を広げるような使い方だったかなと。まあ、脳死でね、ホグの後ろにつけるんじゃなくて、まあ、こういう単品の使い方も面白い採用かなと思いました。まあ、クイヒーのルート作りっていうのもね、非常に良かったので、まあ、そういった、まあ、シューターのサイドカットも入れて、まあ、キングがね、基本的にはリクワナを解除してくれてるであろうみたいな感じでロイヤルチャンピオンを指していったんだと思います。はい、呪文も余ってますね。はい、というわけでね、終わりまして、まあ、いろんなタック見ていきましたよと。まあ、冒頭結構言ってたと思うんですけど、見習いウォデンをね、採用したクイヒーのディガホグっていうのが、まあ最近流行ってて、まあ僕個人もちょっとやりたい戦術だったのでやってみた結果やっぱ強かったと。結構ね、見てやってみたくなった方いるんじゃないかな。普通のクイヒーよりも圧倒的に HP がね、減りづらいんですよ。通常クイーンがね。通常クイヒーよりも見習いウォーデンついてることでタフになるので、かなりね、お手軽です。で、見習いウォーデンってまあ普通のクイヒーで採用しようとするとちょっと枠数も多いんですよね。クイラバに採用するってなるとちょっと、バルーンの数とかも結構減っちゃうしって感じなんだけど、ディガホグぐらいだったら、まあ言うても、そんなに影響ない。意外とね、20枠って重いはずなんだけど、ディガホグだとそんなに重くないんですよ。どういうわけでしょうね。まあその分ちょっと食い品に使える呪文は減っちゃうんですけど、物量で押していくっていうところから考えると初心者向けかもしれない。まあシンプルに、すぐ食い品が死ぬみたいなことが起こりづらいとは思うので、楽しいですね。食い品初心者というか、始めてみたっていう人にちょっとおすすめかもしれない。というわけでね、今日はこんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録をお願いします。なるほど。